ちゃん見て、じゃん。すごいよねこれ形とか。隣のお家のおばあちゃんが畑で採れたからって言っておすそ分けしてくれました。ほんまにかぼちゃなの？硬さ的にかぼちゃ。硬さでわかる、これはかぼちゃでしょ。こんな状態だったら2人もなんかわからんね。新しいおもちゃかなって。じゃあ切ってこようかな。見て、ちゃんとかぼちゃでした。切ったら綺麗なかぼちゃ。ほんまにかぼちゃか？え、そうやろ。まあ、ぽいけど。こう向きに切ったからさ、普通は縦に切るけど、細長いから。なんかこれを蒸して二人にあげようと思います。ピントカバン。はい、かぼちゃ蒸し上がりました。ただね、かぼちゃ蒸しただけ。え、何も混ぜてないよ。はやここまで、ここまで来てる。早すぎ。えらい、ダブルお手。ダブルおかわりは？おかわり。ダブルおかわり。おかわり。お手。えらい。おかわり。です。です、片耳だけだ。ね。お座り。ちょっと落ちた。おか。お座り。立ってますね。立ってる。しっかり立ってる。鉄も立っとる。鉄も立っとる。でも鉄あんまり上手じゃないからね。あの大量のかぼちゃ今からチーズケーキ作ります。までご視聴いただきありがとうございます。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた明日。